え、こんばんは。前回、スフィンクス戦を投稿した無課金の紙姫プロジェクトを楽しんでいるものです。実際言うと無課金ではないんですけどね。前回のお話の中にも5000円の SSR 確定チケットを一度使って開放アモンが来てるので、実際は微課金になるんですかね。私の場合には意外とガチャ運が良かったこともあって、この辺風属性の SSR、 これ OD なんですけど、ペガサス今回のスフィンクス戦が始まる前に魔法石ガチャ300個で同じように来てるんですね。このソルちゃんと同じように幸運に近かった。それに絡んでこのオベロンも一緒に出てきてたんですよ。そのおかげで風属性は充実してるんですね。実際はサブにも同じように風属性がいるにはいるんですね。キュベルはこれストーリー上入るんですけど、隣のこのもう一人の風属性の神姫は、これもガチャなんですけど、これは神姫の開放チケットで登場してるんですよ。だから意外と私の場合には開放チケットだったりプレミアムチケットまたは魔法石で神姫が集まってるんですね。中にはなかなか集まんないよっていう方もいらっしゃるとは思うんですけど、その中でこういうふうに集まってるんだということですね。今回はこのメンバーで新しく始まった恋姫無双のコラボイベントに臨んでいきたいなと思ってます。ちなみになんですけど、今スフィンクス戦と恋姫コラボイベントは同時並行で行われてるんですね。自分の場合はもうスフィンクスの方がほとんど現順も取ってしまったので、あとはもう消化する程度なんですけど、今回この恋姫イベントを、進めてはいるんですけどね、実際かなりアイテムとかも集まってます。でシナリオもだいぶ進めてはあるんですね。かなり長い期間1ヶ月ぐらい続くようなイベントなので、そんなに急ぐ必要はないと思いますけど、自分の場合には早く進めておけばあと楽かなと思って、ハーフエリクサーをとりあえず使い込んで、早めに陥没を目指そうかなと思ってはいるんですね。実際これ見てもらうと、ビギナーからアルティメイトまで一度はもう全てクリアしてしまってるんですね。で実際のことを言うと、今回のこのアルティメイトに関しては風属性では太刀打ちできなかったんですよ。風属性の武器が育っていないっていうことが実際にはその背景にあったりして、強くなってないのも実際ですね。自分の場合には闇属性が比較的成長していることもあるのと、 SSR が2体ほどいるおかげで闇属性の武器を強化していることが、今回アルティメイトをクリアするときに闇属性でクリアできたこともあって、もうほぼ闇属性でアルティメイトを周回している状態です。実際のこと言うと風を使ってイベントクリアしたいんですけど、ちょっときついかなと思って、闇でやってるんですが、今回投稿するにあたって、せっかく弱点属性というものがあるので、それも弱点属性と、あとは風属性の SSR がちょうどよく手に入ったので、それも兼ねて、お披露目も兼ねて、アルティメイトは無理なんでエキスパートで、楽しんでいこうかなと思います。じゃあ早速アルティメイトを
ではなく、このエキスパート始めていきましょうか。ここちょっと避けておきますかね。個人情報なんで。こんな感じで。自分の場合には風属性が事情があって幻獣手に入らなくて、SR の幻獣を使って攻撃力を上げてる状態なんですけど、実際言うとこのウリショ側にも映ってるように、このデーモン戦のリリースを使うっていう方法もあるんですけど、これだと、自分のこのパーティーの場合には3属性以上になってないんで、2属性だとちょっと難しいかなっていうのもあるのと、あとは攻撃力自体、その武器スキルが育ってないので、ここは光属性と合わせて回復も見込んで、この光属性のこのソルちゃんとこのベロちゃんを入れて、メインはこの風属性のオーディンとこのオペロンを使いながら、今回のエキスパートをクリアできるかなという目論見みなんですけど、これでいってみましょうか。じゃあ早速始めてみましょう。ちょっと音が小さいですね。ちょっと大きくしますか。じゃあ早速始めていきますか。こうして見てもらうと、これ王人ですね。このバイク乗ってるのがもうかっこいいですよね。私もこれ以前欲しくて、結局はガチャで取れなかったんですけど、今回魔法石ガチャ300個で運よく来たんですね。本当にすぐちゃんも含めてなんですけど、今回は幸運に恵まれてました。早速やっていきますか。この OD なんですけど、これ特徴的にあって、ここにもあるようにこの風属性ダメージに応じて1ポイントを回復するような効果があるんですね。ここにあるように連続攻撃するとこの防御力が下がっちゃうんですよ。これ使ってもいいんですけど、かなり危険かなと思って今回は使わずに、これでダメージ与えながらやっていきますかね。このぐらいでいいですかね。結構いけるかもしれないですね、これ。回復ちょっとかけておきますか。もう8ターンって長いしね。なんだか入りましたね、これ。危ないんで回復かけちゃいました。カシオペアの場合回復のターンが早いと思うんで、次のボス戦までには回復届くかなと。今回は回復重視でいきます。風自体が育ってないのが原因なんですけどね。結構早いですよね、この OG のバーストゲージが溜まるのが。キャラクターの特徴的なものもあるんでしょうけどね。結構痛いですね、これね。ダメージが
ソルちゃん結構かけちゃうと危ないんで、削ります。回復させます。これダメージ大きいですね、これね。さあ、早速本戦、いきますか。これ、どうですか、これ結構可愛いですよね。これ今回の敵なんですけど、象なのか、マンモスなのか、いや、この特徴的な顔の、形がいいですよね。早速、バトルしていきますか。まず、こういうふうなね、防御力をちょっと削らないと入ってくれるといいんですけど、入ってくれましたね。オーブロンで、ボコボコ跳ねて、で、ソルちゃんも入れば、入りましたね。確かこれ、ベルボーグと、オベロンの、ダウンが同じ枠の防御ダウンなので、使っても意味がないんですね。これで、うまく入らないか。ちょっとダメージいきますか。ベロちゃん上げてきましたね。しないですかね。攻撃力と防御力を上げるように、8人を使っていきますか。これで削っていきますね。このさすでも攻撃力がこれきついんですよ。厳重枠なんで入んないかもしれない。入んないですね。じゃあこれでこれおそらく入らないと思うんですよね。入りましたね。ちょっとかぶったんですね。これでこのバーストで削るとは思いますけど、ちょっと長いですね、このエフェクトは。ちょっとアクセスが集中しているのかもしれないですね。ちょっと長いんですけど、これがあるんですよね、今回ね。状態異常を起こす、ソルちゃんでこれは回復しちゃうんですが、これ結構いってますね、エキスパートであれば。ウルティメイトはきついかなと思うんですよね。こんな感じで、エキスパート結構余裕でしたね。全く風属性のスキルが育ってない状態なんですけど、
まあ、強いこの SSR の恩恵があったのと、あとは回復キャラをもう目いっぱい使ったことで、まあうまくいったのかなと思いますね。まあこんな感じでアイテムがまあいろいろ出てくるんで、まあ、期間12月の半ばぐらいまで長く1ヶ月ぐらい続くようなイベントらしいので、まあ、神姫やってる方は、まあ、最後まで楽しんでいただければいいんじゃないですかね。でも私ももうちょっとやり込んでみようかなと思ってます。まあちょっと覚悟でアルティメイトも次回投稿できれば投稿していきたいと思ってます。まあ以上ですね。はい、ありがとうございました。